桜がたくさん咲いているところに、行ってみようかなと思ってます。桜だらけです。はい、こちらの妻が昨日ね、買ってきたチューリップでございます。今日の朝はね、全然花が開いてなかったんですけども、今は開いております。はい、今日はですね、晴天です。天気めっちゃいいで、気温が最高気温で16度ということで、かなり暖かいんですけど、昨日とかね、かなり寒かったんですが、今週からね、急に暖かくなるということで、しかも今の季節は桜が見れるということで、ちょっと名前忘れちゃったけど、ボス公園にあるね、桜がたくさん咲いているところに、行ってみようかなと思ってます。はい、自転車でね、行ってみます。で、自転車で15分ぐらい、多分もうそこまでかかんないと思うけど、結構ね、近いんでね、サクッと行ってみます。はい、はい、ここが公園なんですけど、ここはあの今から行くね、ボスパークではなくて、アムステルフェにあるスタッツハルトの駅の目の前に桜が咲いてるんですよね。これ去年もね、撮影して動画にしたと思うんですけど、こんな感じでね、今咲いてます。もう結構葉っぱも出ちゃってる感じかね。どうだろう、これ満開ですね。で、これから公園、ボス公園に行ってきます。風がちょっと強いね。はい、着きました。自転車ね、ここに置いてちょっと行ってみたいと思います。場所がね、確かね、ケンセンブルーセム公園っていうところですね。発音はちょっと違うかもしれないんですけど、ケルセンブルーセム公園というところに来てます。ボス公園の中の公園らしいですけど、すぐ横にね、湖があります。で、反対側に橋があるんですけど、こんな感じで、多分ね、この映像じゃ分かんないと思うんだけど、奥にね、桜の木がたくさんあります。ちょっとね、行ってみます。あ、今アウターにマイクをつけているんですけど、これも落としたらもう完全にアウト。お、見えてきた。人がね、すごいいっぱいいますね。じゃん、すごい桜だらけです。すごいな。いや、今日ね、めちゃくちゃ天気がいいからね、最高ですね。明日はね、確かね、19度ぐらい行くのかな、なんか20度ぐらい行く日もあって、今日今3月、もうすぐ4月ですけど、かなりあったかい。めっちゃいい感じ。初めて来ました。あ、もうちょっとって感じですね。まだね、完全に開いてないやつもあるので、多分、まあ、今日明日結構あったかいんで、それでもう今週ぐらいには満開になるんじゃないかな。ちなみにですね、これ日本で買ったサーモスの魔法瓶なんですけど、これもね、剥げちゃってるんですね。これなんでかっていうと、うち食洗機ですね、使ってるんですけど、食洗機で洗っちゃうとね、なんか香水の関係か洗剤の関係か分かんないけど、これ、ね、コーティングがね、剥げちゃうんですよね。いっそのことね、全部剥がしたいんだけど、なかなかね、まだまだ取れないんですけど、だんだん剥げてきてます。で、なんかこういうこともあるんでね、あとはちょっとね、あとね、その食洗機のね、匂いがちょっと独特なので、まあ、洗剤の関係もあると思うんですけど、うちちょっと食洗機をね、やめようかなと思っております。めっちゃ人が増えてきた。すごい人。りなさん、何食べてるんですか？りなさん、おいしい？おいしい。ちっちゃい声でおいしいって言いました。りなさんは花より団子です。
めっちゃ食ってるな。美味しいですか？はい、美味しい。はい、じゃあ私もスナックを食べます。アルフォートっぽいやつなんかあるんで、ちょっと食べてみますね。もう完全にアルフォートだけど、はい。え？でっか。なるほど、わかりました。いただきます。うん。うん。もうアルフォートそのままっすね。うまい。どうでもいい話ですけども。はい、で今日ね、本当にあったかい。一応ね、上着は着てるんですけど、上着着るともう本当にちょうどいいくらいなんですけど、もう本当に昼寝できるぐらいですね。めっちゃ気持ちいい。アップすぎてアップすぎてダメです皆さん。アップすぎてアップすぎて映せないよ。ボケちゃってるよ。あ、いいねいいねいいね。天気いいね。近いとピントが合わないんですけど、皆さんピント合わないよ。カメラの奥が気になるみたいです。さあ気持ちいいです。寝転がってます。反対側にはねこんな感じ。気持ちいい。ただいままったりしております。りのさん何食べてんの？パン。パン欲しい？パン。いや最高だね。ちょっと前まで本当に、ね、寒かったからね。てか昨日はめっちゃ寒かった。今日はめっちゃ高い。いやこのまま寝そうだな。日差しが本当にあったかい。リノさんちょっとちょうだいよ、パパにも、うん、ちょうだい。うん、うまい。はい、今からですね、今日のディナーを、注文しようかなと思ってます。週1回か2回ぐらいね、ちょっと外食というかテイクアウト、もしくはウーバーで、ディナーを頼もうかなと思ってるんですけど、今日はお寿司が食べたいということで、この国際っていうレストランでテイクアウトしようかなと思ってます。フェーンにある、確かビュッフェがメインのレストランだと思うんですけど、僕は行ったことなくて、周りの知り合いは、ね、何度かこう行ってるんですけど、結構ね美味しいって聞いたんで、今日はこの国際っていうね、うん、ところでディナーを注文しようかなと思います。オンライン注文っていうのがあるんでね。でメニューはね大体こんな感じかな。まあこんな感じでメニューがあって、ちょっと見えないと思うけどね、それぞれちょっと好きなものを頼もうかなと思っております。オンライン注文ポチッとな。なんか飛んできた。さあ、お、いろいろ選べますね。パーティープレートもあります。生魚実は僕苦手なんで、お、牛肉ビーフがありますのでこちらをチェックします。2ユーロですね。2ユーロオーダー。はい、ということですね、かれこれ2時間ぐらいいたんですけど、まだまだ全然あったかい。今4時20分でまだまだ全然こうあったかくて、いい感じです。で昨日からねあれなんですよ、サマータイム、オランダではサマータイムが始まって、1時間早くなったのかな、日本との時差が7時間、ウィンタータイムが8時間だったのが7時間だと、ちょっとね、日本とコンタクト取るにはやりやすい、感じですね。で、サンセットもね今7時8時ぐらいなので、日中がねすごく長く感じますね。7時台はね全然まだ明るいので、まあ、明るい中、ご飯を食べるっていう感じですね。今これが最長だとね9時とかにサンセットなので、まあ9時ぐらいからだんだんね暗くなってくるんですけど、
そこら辺がねいいところですね。仕事終わりにね、5時6時とか、終わって仕事終わっても全然明るいので、そこから運動しようとかね結構そういう風に思えるんで、かなり活動的になれるのはすごくいいんですけど、冬はね、冬のサンセットのピークが4時半とかなので、かなり、極端ではありますけども、夏はねやっぱ最高ですね。はい、ということで今からね、スタッツハルトね、スタッツハルトに行って、さっきね注文したので、国際っていうレストランでテイクアウトしにね、帰りがてら行きたいと思っております。はい、はい、ここが国際です。ちょうどねさっき朝通ってきたこのたくさん桜があるところのすぐ横に、国際というレストランがあります。ですぐ反対側にはトラムですね、トラムの乗り場がありますということで、今からピックアップしてきます。はい、ゲットしました。結構ねしっかりした段ボールに入っておりました。どうやって持って帰ろうかな、このバッグの中入るかな。はい、でさっきのね公園はやっぱりトイレがないので、やっぱり今コロナでねなかなかトイレ空いてるとこはないんですよね。だからアムステルパークとかだったら空いてるんですけど、早々に、帰ってきましたが、今からね、これを持って帰ってディナーにしたいと思います。はい、ちょうどですねこのゴムを持ってたのでこんな感じでくくりつけました。いやこれも最高ですよね、これめっちゃ便利。はい、家に着きました。スマートロックがちゃんと作動されてるかチェックします。お、開いてました。たまにね作動しない時あるんですけど、ほぼでもちゃんと開きます。はい、今ですね、7時、夜の7時なんですけど、まだまだ全然明るいですね。はい、でねこんな感じで、これからご飯にしようと思ってます。はい、こちらがさっきのね国際のこの段ボールに入っていたものがこちらになります。こちらお寿司ですね、こんな感じです。うまそうですよね。うなぎもあったんでうなぎも注文しました。うなぎとあとマグロ、サーモンとホタテとあとビーフですね、ビーフ、はい、卵とか、はい、であとね、フライドライス、結構量ありますねフライドライス。こちらがチキンですね。あとはわさびですね、わさびとか、これは何だろうな、ちょっと分かんないな。はい、まあ醤油とかもついてるんですけど、これは飴みたいなのもついてます。はい、全部で40ユーロぐらいしたんです。でもまあ週1回とか2回ぐらいの、外食というか、まあ、テイクアウトをしようかなと思ってたんで、ちょっとね楽しみたいと思います。はい、で最近ちょっと仕事が、少し落ち着いてきたのでね、また動画をね撮る頻度も上げていきたいなと思っております。それではまた次の動画で。ごめん、いや、もう一回、もう一回はしません、もう一回はしませんよ